目。まあ。本日イベント4日目。1枠目でございます。プロフィールの画像と追加？イベントの時間帯を追加したんですけれども、ちゃんと表示されてるかね。ちゃんと表示されてます。よかった。そう、ちょっとプロフィールの写真を変えました。ちゃんとカメラマンさんに撮ってもらった写真に変えました。いや、昨日の夜中に変えた。ちなみにツイッターとインスタグラムも変わってます。名前にイベント参加中入れないの、これ名前入れた方がいいんですかね。画像に入れたから入れなくていいかなと思って入れてないんですけど、チョコの CM 画像わかりにくい？入れるか。あとあれも変えました。なんかコメントみたいなやつ、なんてやろう。イベント中 BSRれて効果があるかわからないが、入れとこっていうか入れてみます。よし、更新したら多分出てくると思われます。
今出てきた。ちゃんとなった。もう名前つけすぎてもいろいろ多分表示しなくなっちゃうと思うので、そう、もうシンプルにいきます。ツイッターもオッケー。え、やばい、もう7分なんだけど。もう7分経った。早くない？怖いんですけど。やばい、こういろいろなんか作業してる時って本当に怖い。早いからさ。怖いね。ツイッターの方にも今から乗っけろ。シンプルイズベストって言おうとしたでしょ。言おうとしてないよ。してないよ、言おうと。あ、そうだ、あれだ、皆さんカウントと種も、お持ちの方投げてください。お願いします。助かります。とても投げてくださると何卒よろしくお願いします。やばい、ドライアイが最近ひどすぎる。最近ドライアイが素晴らしいほどにひどい。目薬ないと今生きていけないです。チャレンジから無料ギフトもらいました。今無料ギフトもらえるの？マジですか？アイスカフェさん、猫ちゃんありがとうございます。にゃんにゃん。タイムテーブルとか抜けか。今ツイッターに抜けた。
肉まんあんまんもらえるの今。あ、すごい、なんか肉まん来た。肉まんかあんまんかわかんないけど来た。あ、すごい。みんなもらえるやつなんかな。わかんない、その寺坂ライガさんって方がちょっとどなたかが存じ上げてないんですけど、そうです、その番組です。よし、ツイート完了。これで今日は OK。これでね、来てくれるといいな。ってな感じで。今日も頑張るぞー。うわちょっとね、最近ね、伸びが足りてなくて、そう、なんかもうさ、背中とかなんか至る所が凝りまくってんのよ。そう、だから最近はもうこうやって伸びばっかしてるなーって、とかもうこうやって自分で叩いて、あーあーって言ってます。レスカールさん、ハートありがとうございます。そう、マッサージあんま行ったことないね。マッサージは行ったことないかも。整骨院なら行ったことあるけど、マッサージっていうマッサージはあんまりないかもしれないですね。そう、行きたいなって思うんですけど、なんかね、気づいた、予約を取るのが私は面倒くさいっていうことに。ランリー気づきました。なんかさ、いい時間帯にさ空いてなかったりするとさ、すごいさ悲しいじゃん悲しいじゃないですか。だからそう、しかも私前日とか当日とかに予約取ったりするから、なんか3日前から4日前とか行動するっていうのがどうしてもできない人間なので、そうだから急に取ったりするから、だからそうなんです、そういう感じですからあんまり行かないかな、マッサージは。行きたいけどね、あんま行かないですね。いや、思うんだよね、マッサージってさ、この施術されてる時間が気持ちいいはずなのにさ、で気持ちすぎて寝ちゃうと思うの多分私。だからさ、あんま意味ないんじゃないかなって思うんですよ。でこの起きた時に多少体のはねすっきりしてると思うけど、このやられてる時が私は多分好きなんですよ。マッサージ、まあ、顔のマッサージにしろ何にしろ。
やられてる時がすごい好きだと思うから、だからこう寝ちゃったらめちゃめちゃもったいない気がしちゃって、そうですね、あんまり行こうって思わないな。ヘッドスパはやったことないな。やったことないけど、なんか美容室でなんかマッサージはこう、なんかこうシャンプーした時にこうやってやってもらったことはある。やってもらったことはあるので、なんか気持ちいいよねあれは。あげたい、あ、ぜひお願いしますぜひお願いします。かゆいところありませんかってさ、美容室で絶対、まあ、わかんない、最近は聞かれないけど、かゆいところありますかって。かゆいところあったとしても、ここがかゆいですとか私絶対言えないタイプの人間です。ここがかゆいので書いてくださいとかって絶対言えないかな。だからいつもかゆいとこあっても大丈夫ですって言っちゃう。まさとしさん、だるまありがとうございます、嬉しいです。そう、絶対言えないね。あ、いちさんもだるまありがとうございます。アンマンランキングとかやってんだ。あ、アンマンと肉まんもなんかチャレンジからもらえるらしいので、ぜひ受け取ってここにおりゃって投げてくださると嬉しいです。10と3週完了ありがとうございます。あー、チョウさんもだるまありがとうございます。そう、イベントね、現在4位なんですけど、そう、3位以内を目指してて、そうなんです。あの、ぜひ協力してくださると嬉しいです。次の枠ではなんかランディークイズっていう、その前のイベントやった時にランディークイズっていう、私がそのクイズをその考えてその出す、あのやるっていうクイズがあるんですけど、それ昨日、全5回なの、全5回あって、昨日第1回目やったんですけど、今日の第2回目が、そう、本日の21時の枠からやるので、そうなの、見に来てくださると嬉しいです。意外とこれが盛り上がるんですよ、また意外と盛り上がるんです。あ、 A のワンペアさん、だるまありがとうございます。これが意外とね、盛り上がるのよ、これがまたでね、そのまあ1回で、まあ、5問、あ、エースのワンペアさんありがとうございます。その1回で、まあ、5問出題するんですけど、その5問目は決まって同じ問題を毎回出すっていう風に決めてるんですよ。そう、意味わかんないでしょ、意味わかんないと思うんですけど、そう、5問目は毎回同じ問題を出すの、これ運ゲーってやつね運ゲーってやつなんですけど、同じ問題を出すので、もう意味
味わかんないと思うんで、これに関してはとりあえず来てください来て何言ってんのって、あこういうことかって分かってください。ということで歌の時間だ。意外ともう終わりだ。意外ともうおしまいの時間です。何歌う？何歌いますか？何かリクエスト聞きたいのあればどうぞ。私が分かる範囲でだったら何でも歌う。ちょっと早めにちょっと時間があんまない。いいよ。え、あるかなこの歌。あった。こんばんは。あった。それでは本日の歌はこちらです。どうぞ。この枠のソングは汚れている真実でした。イエイイエイイエイ。怪我シーンの2番がめっちゃ好きなんだよね私。そう、怪我シーンの2番が、おっ、バランだった。ということでもうこの枠終わりみたいなのでこの枠終了なので、この辺でランキングを読みたいと思います。13位東大さん、ありがとうございます。で12位が文太さん、ありがとうございます。で11位が福福さん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。で10位が夜青龍さん、ありがとうございます。で9位がとりあえずさん、ありがとうございます。そして8位がモグ先輩、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。で7位が 662BPM さん、ありがとうございます。おお、そして6位がオーディション審査員の方、ありがとうございます、見に来てくださって。そして6位がミンチアさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして4位がおいちゃん、ありがとうございます。で3位がチョロさん、ありがとうございます。そして2位がアイスカフェさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして1位がアンクルバケットさんです、ありがとうございます。ということで1枠目皆さん見てくれてありがとうございました。2枠目はね、9時から9時45分までの配信になります。私のクイズするんでまた皆さん見に来てくださると嬉しいです。よろしくお願いします。そうですね、種とカウントと肉まんとあんまんとギフト、皆さんありがとうございました。またね、まだまだ今日はね続きますのでね、また来るぜ、よろしくだぜ、お願いします。ということでこの辺でさよならに、バイバーイ、ためといてねバイバイ、ありがとうございました、またね。